た、名越来た、おコメントを固定する、来た、しゃ来た、はあ、皆さんこんばんは、吉野翔でございます。ちょっとね、お風呂上がりでございます。はい、これもう見てるんですよね。うわすごい、はいさーい。いやちょっと実はさっきフライングスタートしようかなってやったんですけど、1分ぐらい、フライングスタートできずそのままね時間通りスタートということでやってまいりましたよ。僕の初、初じゃないか、一人のインスタライブ、はい、ということでヒント皆さんどうでしたか。まあわかるかな、やっぱり秘密のパラダイスだもんね。俺以外誰がいるんだって話ですよねはい、いやすごいな、みんなこうやってたんだね。なるほどなるほど。いや他のメンバーがやってるのをこう、何人か見たんだけど、やっぱりなんか変な感じだよね、メンバーがやってるのを見るのを。なんかみんななんだろうな、普段じゃこう言わないようなことだったりをすごいやってたな。なんかすごいいい時間だったね。さーて、ちょっとじゃあコメント読んでいこうかな。お元気ですか。元気ですよ、ありがとうございます。声がいい、ありがとう。おー、 Hello everyone、 これ見てるのかな。 Oh, the hint was sexy、The hint was sexy、 Oh, thanks, thanks すごい海外の人見てんだね。あー、 Good evening か。さあさあさあ、いやすごいね、いいですね、ありがとうございます。さあじゃあちょっとね、やっぱりインスタライブということでなんかやっていきましょうかね。やっぱ沖縄県一緒にやろうかな。じゃあそのやっていきましょう。はい、僕が、沖縄の方言を、言いますので、まあ答えを予想していただけたらなと思います。さあそれでは行きましょうかな。ちょっとでもラグがあんのかな、電波ってきてるけど、若干あれか、ラグがある、ラグがある。あ、グッモーニングってきた。グッモーニング、時間があれなのかな。ほうほうほう、ちょっとラグいかな。わあすごい、電話してほしいとか言ってる。あ、でも止まっちゃう、でも出るね。電波がピエンだって。ちょっと電波どうなってるんだ。俺結構ね、電波になんか好かれないんだよな。電波ちょい危険って書いて、電波ってそんなに、あ、ラグがあるんだ。どうしようか。ラグイって書いてる。もう、ラグイしかないの？どうしようかな。みんなが、俺が頑張ればいいのか。普通に喋ってるんだけどな。おーい、はいさーい、聞こえますか。電波、あーでもやっぱダメか、電波があれになっちゃってるね。そしたらどうしよっかな。スクショタイムでもする？まだ早いか。警護の時もそうだったって。あ、そうなんだ。やっぱり若干ちょっとね、でもだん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 電波を応援して、はい、頑張って頑張ってお、今大丈夫だよってきた。おい、はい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 、いい感じかな。なるほどなるほど。はい、わ、早く会いたい、ありがとうありがとうございます。今めっちゃいい感じだよってきた。よし、来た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 、いいですね。まあ多少のラグはまあ気にせず、ちょっと進められるぐらいの今多分ラグなのかな。電波を乗り越えてこそのパラダイス、確かにそうだね。電波を乗り越えていこう。電波を乗り越えていっちゃいけないか。はい、もういいか、今は大丈夫。よし、じゃあどうしようかな。スクショタイムでも先にしとく。よし、はい、パーカーかぶってた方がいいかな。前髪がちょっと伸びたな。はい、チーズ、カシャカシャ、よいしょ、よいしょ、
取れましたか？取れたかな？まあまた後でちょっと時間あればもう一回スクショタイムやるから、じゃあちょっと沖縄っぽいことしよっか。さあやっていきましょう。やっぱね、みんなそれぞれメンバーなんだろう、持ち込み企画とかやってて、レンだったら、あのなんだっけ、あの心理テストかとかやってたから、ちょっと俺も沖縄に関連したものをちょっとやっていこうと思います。さあ、沖縄の方言クイズ、はい、ということでまずは初級編でございます。はい、第1問、僕が沖縄弁を言うんで、3択ですね、その中のどちらかが正解かを当ててもらいます。さあ第1問、ニフェーデービル、はい、こちらですね。次のうちどれでしょうか。1番こんにちは、2番ありがとう、3番ようこそ。さあどちらでしょうか。調べたらダメです。はい、自力で考えてください、お願いします。さあどうかな、わかんのかな。でもニフェーデービル、ニフェーデービルです。ニフェーデービル、どうですか、ニフェーデービル。さあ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 、あ、むずいってきたね。確か1番が、あ、どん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 来てるね。3が多い。1番がこんにちは、2番がありがとう、3番がようこそですね。ニフェーデービル、お、3番多いな。ようこそ、ようこそが多いですね。3番が多い、わ、めっちゃ3番があるな。はいはいはい。さあじゃあちょっとここで答えを言っていきましょうかね。まず初級編です。はい、ニフェーデービル、答えは2番です。はい、全然違いました。大丈夫ですか？初級編ですよ。もうね、すごい、3番のね、あの人が多いのよ結構。さ、答え2番でした。惜しいね。じゃあちょっと、もう一個いこうか。第2問、わらばー、わらばーです。わらばー。さあ次のうちどうでしょうか。1番、私、2番男性、3番子供。はい、こちらどれでしょうか。さあむずすぎるってきたね。むずいんだ。うん、むずすぎるか。でもな、沖縄県出身の人だったらもう一発でわかると思うんだけどな。うん、さあどうでしょうか。わらばーですね。いやわらばーやーみたいな。うん、そうだね、行ったあのわらばーよーとか言うかな。うん、はっしゃわらばー、行ったあのわらばー。でもこれ言ったらわかるかな。うん、沖縄の人いる？沖縄の人、なんかコメント沖縄の人いるかな、いたりするのかな多分。でもむずいむずいってきてるから、1番が私、2番が男性、3番が子供ですね。いやわらばやデジオとか言いますね。はい、答えですね。答えいきましょうか。結構ね、1番多いね。1番私、はい、答えは、3番の子供です。はい、子供でした。いや、なんか言ったあのわらばよって、なんかあんたたちの子供よみたいなとか、よく沖縄で使ってたな。なんかおばあちゃんとかに言われてたね。うん、わらば元気ねみたいな。わらば元気ねとか言わないか。うん。はい、さあ第3問いきましょうか。さあこれはね、ちょっと当ててほしいな。いきましょう。アキサミヨ、アキサミヨ。はい、1番寒いよ、2番びっくり、3番もうすぐ秋だね。さあこの3択誰が考えたんだろうな。アキサミヨって、あっしゃアキサミヨ。うん、アキサミヨ。2問連続正解してる人いるよ。おー、すごい。いや、ちょっと3問連続頑張ってほしいな。はい、どうでしょう。秋さみよう、はっし秋さみようだっていうね。うん、
なんかいろん、うん、そうだね、刻みよって、うん、1番が寒いよ、2番がびっくり、3番がもうすぐ秋だね、3番選ぶ人いる？うん、はいはいはい、どうかな、1番が多いのか、あでも割れてるね結構、いや3番いるけど大丈夫、3番はだってもうないよもう。さあ答え、あどうしようかな、やっぱ1番2番が多いね、さあ答えはびっくりの2番です。これは結構使うな、あきさみよデージー大きくなったねとか、はあだきさみよだ驚かさんでみたいな、なんかそういうの言うなよく、うん、じゃあちょっと、じゃあもう一問ぐらいいっとこうかな、はい、これはね難易度が急に上がりますよ、ちなみにね僕もわかんないですね、あんま聞いたことないな、じゃあ俺もやろっかな、はい、第4問ラスト問題です、はい、ちょっとねこれ難しすぎる、ヤーニンジュ聞こえるかなこれ、ヤーニンジュです、はい、1番家族、2番、兄弟、3番姉妹、これだってさもうヤーニンジュだって1番2番3番でさ家族兄弟姉妹ってきてるからさ、だってもう家族の中に兄弟姉妹入るでしょもう、だからこれは問題の系統から見て多分もう、はい、1番が妥当じゃないかなって思います、やっぱり、はい、どうでしょうか、なんで俺こんな心理戦みたいなことしてるの。どうだろうね、いやでもみんな2番3番多いぞ、さあ答えはなんだ、おー1番でした、ほらやっぱりね、だからあれですよ、あの問題の系統からこうさしてもらえれば、ヤーニンジューはなかなか使わないな。はい、ということで、はい、沖縄の方言クイズでした、はい。これ俺しか楽しんでねえな。さあじゃあ普通に質問募集しようかな、質問ください、質問ちょうだい、はい、質問、うん、質問ください、何でもいいよ、うん、あ全問不正解だった、だって、うん、いやでも仕方ないこれは、うん、難しい、結構最後も分かんなかったもんな、うん、はい、さあさあさあ質問あるかね、なんか最近セットアップ着てる？セットアップ最近着てないかな、着たいけどね。豆元気？元気だよ。豆元気だよ。お、筋トレ何してますか？筋トレ、そうね、最近は、なんだろうな、なんか YouTube に載ってるその海外の人のそのなんか10分ワークアウトを見て、それをゼハゼハ言いながらやってるから結構きついのよのよ。でそれをやって最近はちょっと、うん、筋肉大きくではなくてちょっと細めに、細めでもないけど、うん、ちょっと動ける筋肉を今一生懸命つけてます、はい。最近ね、あの夜ご飯はゆで卵、あのコンビニに売ってるゆで卵あるでしょ、あの2個入りのあれを2つと、グレープフルーツジュースと、あとあのお芋、さつまいもと、あとそのちょっと塩分欲しいから
あのささみ、ささみじゃない、ちょっとクレパス、え違う、なんかジャーキーみたいな、ジャーキー、ビーフジャーキー、ビーフジャーキーみたいな、のをちょこっと食べてます。はい、ね、今それ続けて、今どんぐらいだったら1週間ぐらい、もう飽きてきたまあでも、うん、ブロッコリーとササミも食べてますか？もちろん食べてます。ただやっぱりそのなんだろう、ちょっとこういろいろ変えてやると、おい、なんだろう、飽きないかなっていうのがあるかな。うん、いやでもありがたいね、こんな平日に見てくれて。あ、クレパスはクレヨンですってきたなんだっけ、クレパスじゃなくて、あれよ、あのなんかなんだっけ、クレヨンだ。あー、すいませんお、すごい、おばあちゃんが100歳になったって、おめでとう、おめでとう、すごい、100歳ってすごいないやもうカルパスめちゃくちゃ引きずるじゃんはいはいはい、ゆで卵が何もつけないの、つけてないですね、そのままパクリと言ってます。いやー、なんかすごいなあ。暮らしのレシピ最高だったよ、ありがとう。いやー、まさかね、なんか JO1 の中でこうやって料理番組に出させてもらえる機会があるなんて思ってもみなくて、うん、すごい個人的に楽しかったし、やっぱりあんだけね、広いキッチンで料理できるってすごい俺的にはすごい嬉しくて、でしかもその沖縄料理をあのね、テレビでこう披露させてもらって、すごいね、親から連絡というか、あの親に聞いたもん、あのどうなんだろう、よく作ってくれたそのロールキャベツの作り方をもうすぐ電話して、ちょっとあの教えてほしいんだけどってで、あの材料全部バーって言ってもらって、であれ一回あのちゃんとあのその番組で作る前に一回作ったのよ、家で。その時にあの若干キャベツの大きさが足りなくて、あのロールキャベツじゃなくてただのあのキャベツが上に乗ってるみたいなだからあのちゃんとあの何できない状態で本番臨んだから、めちゃくちゃ緊張してたの時。ただやっぱりすごいね、あの料理番組ってもうね、これまで見たことない立派なキャベツがあって、もう逆に余るぐらいだったもん、巻いてる時。いやー、あれびっくりした。あんな感じで、なんだろう、楽しく有意義に料理したの初めて。めちゃくちゃ楽しかったな。で、なんかその収録の、まあ裏話ではないんだけど、あのその収録の後にもちょっとこうお仕事がありまして、時間があまりなくて、その作った料理を、まあ、食べるシーン映ってたと思うんだけど、全然食べれてないのよ、あれ自分で作って。あれ多分スタッフの人が美味しくいただいたと思うんだけど、俺マジで一口二口ぐらい食べて、あのマネージャーの人に、はい次行きます、ありがとうございますみたいなもうお腹すいきながら次の現場に行って、おはようございますっつって、でメンバーに、あれ翔くんみたいな、今日ご飯食べてきたんすかみたいな感じで言われて、いや食べてきないよ、みたいな、マジっすかみたいな言われて、めちゃくちゃ食べたかったな。なんならあのタッパーに入れて持っていこうとしたもんね、ちょっといやー、まあそういうちょっとね裏話があります。はい。
そうね。あ、またマッスルキッチンやってほしいだって。あれいいね。でもマッスルキッチンやってもいいんだけど、あれ作れない人が隣にさいて俺が教えるみたいな感じじゃん。他のメンバーで作れない人いる？あ、敬語とかかな。でも敬語作ってたよ一人。うん、なんか一時期筋トレしてたし、なんか食生活に気を使ってたから、あとはできるんじゃないかな。うん、あのみんなでバーベキューやった時もさ、あの番組でね、あのうん、なんかシオンとかショウやショウセンも全然あの切るの上手だったし、うん、どうなんだろう。お、逆に料理得意なメンバーとやる。ああ、なるほどね。あ、じゃあ逆にそのできるメンバーもう一人連れてきて、難易度の高い料理作ってみるとかいいかもね。なんか前回は俺が作り慣れてるものを実際作って、もう俺も作り方分かってるし、なんかその段取りとかも分かってるからよかったけど、それが分からない、なんだろう、他の国の郷土料理とか作ってみるかね。純喜とか蓮とか作れるしいいんじゃない。あ、お菓子作りとかもいいね。あ、お菓子作りか。お菓子作り面白そうだね。なんか料理と違ってちょっと、なんだろう、うまくいかないことの方が多いし、うまくいったらめちゃくちゃ感動すると思う。あ、これちょっと、はい、マネージャーに言っときます。お菓子作りいいね、確かに。あ、いいな、それやろう。 JO1 でやろう、お菓子作り、ケーキ作る、いいですね。確かにね、いいんじゃない。うわ、いいな、バレンタインも近いし、ケーキ作っちゃうか。いいですね。そっか、それもありだな。うん、はいはいはい。メンバーで料理対決してほしい。多分料理対決にならないよ。うん、あ、バースデーケーキ作りとかね、いいな、確かに。はいはいはい、そうね、確かに、いいですね、いいですね、やっていきましょう。はいはいはい。じゃあ他にちょっとなんか質問あるかな。お、最近ハマってる映画ドラマありますか。ああ、そうですね、まあ純喜に勧められたんだけど、あの韓国のドラマが一つあって、うん、これ言っていいのかな、イテオンクラス。はい、イテオンクラス最近純喜に勧められて見出したんですけど、いやー、あれがね、もう実に面白い、めちゃくちゃ面白い、本当にぜひ見てほしい、ぜひ見てほしいっていうか、見てる人もいるのかな。うん、イテオンクラスめちゃくちゃ面白いね、え、めちゃくちゃ面白い。なになに、アラビア語でコメント来ました。いや、読めるか。なんか今マネージャーからね、アラビア語でコメントが来たということで、日本語訳してみました。しばらくして授業があります。あ、時差があるってことなのかな。あー、そっか、授業か。頑張って。アラビア語で頑張ってってなんて言うんだろう。うわぁ、アラビア語ってすげえな。まさかアラビア語で、ね、てかアラビアから見てくれてるの、わざわざありがたいな、すごい。頑張って、もうだって調べたところで読めないもんね。読めないんだもん、だって
いや、わかんないよ。今めちゃくちゃ調べてくれてるんだけど、読めないんだって。頑張って。授業頑張って。いや、ちょっと読めないな。アラビア語。なんだろう。めっちゃ面白い。だって、アラビア語頑張ってて調べると、あの、音声とかじゃなくて字が出てくるのよ。読めないって。読めないのよ。ちょっと読めないけど、まあ頑張って授業、うん、応援してる。大変だよね、うん、さあ、いやー、もうだって57分か、うん、そうだな、そっか、早いね、あっという間だ、うん、わざわざありがとうね、平日に見てくれて。みんな最近疲れてない？大丈夫？うん、お仕事とか学校とかね、バイトとか疲れてない？大丈夫？うん、あんまり無理しないでね。うん、なんか体には気をつけて、たまには息抜きも必要だよ。うん、たまにはなんか、うん、弱音を吐いてもいいんじゃないかな。うん、で、次から頑張る。その繰り返しだと思います。はい。急になんか神秘しちゃった。はい。じゃあちょっと明るい話しようかな。はい。僕たちのじゃあちょっと JO1 の話をしていこうかな。はい。明るい話といえば、僕たちの JO1 ストリーミングコンサート。はい、スターライトデラックスが2月の20日土曜日に配信されます。ありがとうございます。はい、デラックスだからね。はい、いやー嬉しいな。ね、なんか英語でも書いてるね、J1 Live Streaming Concert Starlight Deluxe will be available to overseasResidents 2だって。海外の人は見れるよ。伝わったかな。はい、そうなんですよ。この前のねライブとまたこう違った感じのライブにできるんじゃないかなって思います。頑張っていくんで、ぜひ見てください。アーカイブもね、21日に見れるらしいんで、はい、ぜひ見てください。海外からもね、ぜひアラビアからも見てほしいかな。楽しみ、ありがとう。頑張るからね。はい、さあ、見どころはそうだな、やっぱりなんかね、宇宙がテーマになってるから、ちょっとそこ楽しみにしていただけると面白いんじゃないかなと思います。はい、ね、やっぱりスケール大きくいこうぜってことで、うん、さあ、じゃあ最後にもう一回スクショタイムしようかな。これみんなすごいな、スクショタイムってめっちゃ恥ずかしいんだけど。はい、じゃあいきます。前髪がね伸びちゃうんだよね。はい、チーズ、カシャカシャ、ビビハート、目が乾燥してる。お風呂上がりだから髪長いな。あ、じゃあフードも外す。よいしょ。ライブ見てくれてありがとうございます。 Thank you watching the second Insta live. So did you enjoy?
Thank you so much. So please, なんだろうな。So please enjoy the next member who is coming. I don't know. Please guess. Yeah. I don't know. Really. Yeah. もしかしたらもう一回同じ人が来るかもしれない。もしかしたらマネージャーが出てくるかもしれないからはい、ということでなんかこの前は圭吾とさ一緒に二人でやったからすごい心強かったけど、一人でやるとすごいなんかなんだろう、汗半端ないもんだっていい汗半端ないもんな。はい、いやでもありがとうございます。はい、ね、もう0時過ぎちゃったから多分眠いよね、ごめんね、ちょっとこんな時間にありがとう。最後まで見てくれて本当にありがとうございます。これからも、元気に、そしてみんなに、みんなを笑顔にするので、これからも応援よろしくお願いします。はい、ということでおやすみ、ゆっくり寝てね。じゃあねー、切るよじゃあねー、バイバーイ。せーせー。